こんにちは、川根義彦です。今回は好きなことで月収150万円を達成している人の共通点について話していきたいと思います。まあこういった感じで台本作ってありますんで、まあこれを見ながら話していきたいと思います。まあ僕の実績としてライフワークで150万円ぐらいは稼いでいるんですけれども、実際にサラリーマンや主婦、学生、起業家、経営者、多くの人をコンサルティングしているんですけれども、その中でも11年間これまでコンサルティングしてきて成功する人ですね、さらに30万円、50万円、70万円、100万円、そして150万円以上と、好きなことでそういった月収を稼いでいる人、成功している人の共通点というものを、10個挙げたいと思います。1、夢中になれるものがある。2、インプットしたものをアウトプットしている。3、継続して実践している。4、愛用品にはケチらずに自己投資している。5、自分なりのルーティーンがある。6、他人の批判や愚痴を吐かない。7、負債をなくして資産を作る。8、マイナスをプラス思考で捉える。9、お金は夢を叶えるための道具である。10、人生を楽しむために自由を得る。ではまず一つ目から説明していきたいと思います。まず一つ目に夢中になれるものがあるですね。で、この夢中になれるものというものはやはり好きなことで生きるために必要なことですし、子供のように集中力が増してその一点突破できる力でもあるんですね。なので成功する人は必ずこの夢中になれるものというものを見つけて、そしてそれを実践していますね。では夢中になれるものというものは、まあ、どういったものがあるかというと、まあ、簡単に言うと、まあ、僕だったらアートなんですけれども、アートとかウェブ関係、そして武道とかなんですけれども、やっぱこういったものっていうのはまずやってみないと夢中になるかなんないかって分かんないですよね。ですので、まあやはりその自分の好きなことっていうものを突き詰めていく。で、好きなものがないっていう人は自分の好きなものっていうものを見つける必要があるんですね。そう、好きなものっていうのは勝手に見つかるわけでもなく、自然と無意識にやってる人もいますが、まずはいろんなものにトライしていくっていうチャレンジ精神ですね。いろんなことをやっていく、手当たり次第いろんなことやっていく中で自分に夢中になるものを見つけるということが成功する第一歩なのかと思います。で、2つ目にインプットしたものをアウトプットするということなんですけれども、基本的に成功者っていうものは何かを情報を得たりとか、読書とか映画とかそういったものを学んですぐにインプットしたりするんですよね。そしてインプットして吸収して、それを自分の中で噛み砕いて、そしてそれをアウトプットすると、話したりとか、文章にしたりとか動画にしたりとか、まあいろんなそういう方法があると思うんですけれども、まあ実際にそう言って、インプットしたものをアウトプットするっていう思考があるってことですね。で、成功しない人はやはりこのインプットだけで終わってしまうっていうことがやっぱり見られると思いますね。やっぱそういうふうにコンサルしてて感じますし、やっぱ成功してる人っていうものは自分の人生にすぐ取り入れるっていうことですね。インプットしたもの、情報を素直に取り入れて、そして自分の中で消化してやってみると、そういった思考が持ってますね。そして3つ目、継続して実践しているということですね。やはりその継続しないと、そのコツコツ積み上がったらいかないんですね。継続は力なりと言われるように、何かを続けるということ、一つのことを自分が夢中になれるものというものを一つ作って、それを継続すること、それがかなり重要になってきます。多くの人は例えばブログにしろ、 YouTube にしろ、 SNS にしろ、やはりコツコツやってる人っていうのは成功するんですよね。けれども多くの人がみんなそれ分かっていても、8割以上の人がすぐに辞める、または2、3ヶ月ぐらいで辞めてしまうんですよね。まあ、そういった統計があるならば自分はちゃんと継続してやろうというふうに強く決意して、それをちゃんとやるってことですね。継続した努力、継続してそれを実践していくということ、まあ、もちろん思考停止状態、何も考えないでやり続けるというものはダメで、そういったやっていく中で少しずつ改善していく、どうやったらうまくいくのか、どうやったら成功するんだろうか、そういったことを考えながら実際に少しずつトライアンドエラーを繰り返して継続して積み上げていくってことですね。これが非常に重要になります。そして4つ目、愛用品はケチらずに自己投資。例えばここにある、まあ、Mac とか、まあ、今これで撮ってる iPhone とかですけども、まあ、こういった僕は Apple 製品が好きで、まあ、数多くの、まあ、Apple 製品が好きなんですけども、日常使い、普段使うものだったり仕事に使うもの、こういったものは絶対にケチらないで自己投資するってことですね。
自分が納得いくようなものを作る道具になりますので、これにはケチらないでお金を出すということ。愛用品というものはやはり自分が好きなものですので、まあ、日々使っていくと愛着が湧きますよね。でこういったことをやっぱ大切にしながら、物を大切にしたり、こういったライフワークになるものというものを大切にしながら、実際に自分のビジネスというものを展開していく、自分のライフワークを展開していって、目標金額を達成するということですね。例えば月収10万円だろうが50万円だろうが100万円だろうが150万円だろうが200万円だろうが、それ以上でも基本的にこういった思想ですね、価値観、まあ、いわゆるマインドセットって言われるものなんですけれども、こういった心構えができていないとなかなか成功することが難しいんですね。なのでまずは愛用品はちゃんと、自己投資、自分のために思って自分の未来の自分にプレゼントする気持ちで自己投資しましょうっていう話でした。そして5つ目、自分なりのルーティーンがあるってことですね。これは何かっていうと、自分なりの毎日絶対にやっているっていうその習慣を作っているってことですね。イチローがこうバットを振るときに、あのポーズがあるように、何か自分でそうアンカリング、自分の今日もちゃんと生きようというその暗示ですよね。自己暗示的なその習慣を身につけているということが成功者の共通点になってます。例えば朝はフルーツを食べるとか、朝寝起きに顔を洗って、そして 500ml の水を飲むとか、まあ、大体僕はこういった習慣を持ってるんですけれども、まあ、こういった絶対に何があっても絶対やることですね、ということを毎日やることこそが、実はその自分の達成、夢を達成するところのすごい小さな土台、一番根底にある土台になっていくんですね。でこういったルーティン化ですね、自分の好きなことをやる上でのルーティン、習慣化するということを身につけておく、これがこのリストに入ってます。そして6個目、他人を批判しないで愚痴を吐かないと。まあこれは結構成功している人は当たり前に覚えるかもしれないんですけども、まあ、当時の僕、ブラック企業のサラリーマンだった当時の僕は、まあ、こういうこと分かんない時もあったんですね。まあその時からちょっと意識してたんですけども、やはり人の批判だったりとか、まあ、マイナス的な言葉ですよね。基本的に言葉というものは自分にダイレクトに跳ね返ってきますんで、自分に自己暗示してると全く一緒なんですよね。だからマイナス言葉は吐かないというふうに決めるということ、まあ、つまり愚痴も吐かないし、人の悪口だったり陰口だったりも言わないということですよね。そして相手の夢とか、やっていることっていうものを批判しないということ、それは絶対無理だとか不可能、いやバカじゃないのとか、そういった、批判的な言葉を吐かないということですね。でやはりその好きなことで生きようというふうに決めてると、まあ、いろんな人から逆にそういった批判とかマイナスの言葉をもらうと思うんですけども、それらをまともに受けないということも重要になります。僕自身、まあ、親だったりとか会社の同僚だったりとか先輩とか、まあ、多くの方にアートで好きなことでやっていくなんてそんな無理だよと、まあ、かなり多くの人が言われたんですけども、まあ、それはある意味その人たちが実践したことなくて夢を叶えてないからこそ言えることなんですよね。やはり自分がやっていかないと実践することができないと思いますので、まあ、ちゃんと自分で、トライアンドエラーを繰り返して成功を積み上げていくっていうことですね。それこそはやっぱり重要になります。そしてあと、会社ではこういった批判とか愚痴とか、悪口とか陰口とか、そういったものが言葉として発するような環境にいないっていうことが重要になりますね。例えば、まあ、僕も最初言ってたんですけれども、会社員の、飲み会ですね。で飲み会の場って基本的に仕事の愚痴だとか、上司の悪口と か, なんか結構そういったマイナス的な言葉がほとんど占めると思うんですよね。まあ、もちろん一部の成功している人は、プラスの言葉とか夢を語り合ったりとかすると思いますが、結構多くのサラリーマンの方ってやはり自分の人生がうまくいかないとか仕事がつまんないとか結構ネガティブな発言が多いので、そういった場所に自ら行かないっていうことが重要になります。本当に好きなことで生きるならばかなり重要ですね。僕自身も本当にこの飲み会っていうものはサラリーマンの時から行かなくなりました。ほとんど参加しないで自分の未来、夢を叶えるために必要なことにお金と時間というものを費やしてました。そして7つ目、負債をなくして資産を作っているっていうことですね。で負債というものは何かというと、自分の、人生の資産的なものがどんどん奪われていくことですね。つまりこの負債というものはどんどん自分の人生がマイナスになっていくようなこと、マイナスになっていくようなシステムのことを負債と言います。
逆に資産というものは自分の人生を豊かにするために持っているシステムのことですね。例えばマイホームを買って、住宅ローンでマイホームを買ったとしますよね。そうすると毎月、いくらかローンを返済するためにお金が出てきますよね。まあ、そうなると物質的な豊かさはあっても心の豊かさっていうものは減ってきますんで、僕が考えるには負債に入るんですね。あと車も負債ですよね。基本的に車というものは当然田舎の方に住んでると、車はあった方が便利なんですけども、毎月毎月年間年間でどんどんコストが出てくというものは結構厳選しないと負債になってしまうということです。そして資産を作っているってこと、まあ、こういった動画も資産になりますし、ブログとか、あと自分のスキルとか、まあ、そういった一生涯にわたってかなり多くの、利益を生むことにどんどん自己投資して、それを資産として作り上げていくっていうことですね。これを意識してやっていることがやはり好きなことで生きていくための資産形成につながっていきます。そして8個目、マイナスをプラス思考で捉えるっていうことですね。マイナス思考の人とプラス思考の人っていると思うんですけども、マイナス思考の人は基本的に自分自身にネガティブにどんどん持っていってしまうんですよね。でそうなるとマイナスの現象が一つ、小さなマイナスの現象が現れたとしたら、またマイナス思考になってまたマイナスの現象を生むような形になってしまうんですよね。そうするとマイナスのスパイラルに入ってしまいますので、人生が下降していってしまうんですね。一つマイナスな現象があってもそれをプラスに乗り換える、プラスに切り替えるという思考ですね。まあ、これって結構プラス思考の人っていうのは当たり前にやってることなんで、なかなかみんな気づかないで普通にやっている場合が多いんですけれども、最初はやはり自分を客観視するということ、もう一人の自分が後ろにいて、今なんでこういったマイナスの思考になっているのかということを、冷静に考えてみるということですね。それが非常に重要だと思います。でプラス思考で生きると本当に精神的にも楽になって、自分の好きなことにより夢中になれるんですよね。プラス思考であることがよりさらにプラスを生むということ、その思考こそが人生を豊かにする最大のベースになったりするんですね。でこういったやはりマインドセット、心構えというものがちゃんとなってないと、いくら小手先のテクニックをやったとしてもなかなか、幸せっていうものにたどり着かないっていう風になってしまいます。だからこそこれをご覧になっているあなたはプラス思考に乗り換える、いかにマイナスなことを発言しないでプラスなことをどんどん出していく、で好きなことで稼いでちゃんと人生を豊かにしていくっていう、自分の信念を切り開いていくという、そういったライフスタイルに変えていってほしいと思ってます。そして9個目、お金は夢を叶えるための道具であるということですね。でこれは結構お金持ちの人っていうものは知ってると思うんですけども、お金を稼いだから成功ではないんですよ。確かに一般的な成功者というものはお金持ちであったり権威的な人だったりするんですけども、それがイコール幸せにつながるわけではないんですね。まあ、今回は好きなことで月収150万円以上達成している人の共通点ということで話してるんで、まあ、一応お金にフォーカスするんですけども、お金を稼いで何のために稼ぐかっていうことがすごく重要になる。つまり夢を叶えるためにお金を稼ぎ、そのお金を使ってさらに夢を拡大していくっていう考えですね。これが成功しているライフワークの人の考え方になります。まあ言ってしまえば道具ですよね。まあ、服とか、まあ、こういった iPhone とかと一緒で、実際に何かを成し遂げたいと、例えば世界で旅したいとか、海外の人と交流したいとか、自分の好きなことでボランティアしたいとか、まあいろんな夢があると思うんですけども、まあそういった、夢を叶えるために、じゃあ iPhone が必要だとか、服が必要だとか、言語のスキルが必要だとか、まあそういったことですよね。そういった感じでお金があればその夢がより短く叶えられる、短期間でその夢が実現するということ、そういった視点を持っていること、これが共通点になります。そして10個目、人生を楽しむために自由になるということですね。でこれが非常に一番重要で、人生はやはり楽しむものなんですよね。これまで多くの人は人生は汗水垂らして、苦労して嫌なことでもやり続けてお金を対価を得るという、そういう教育だったはずなんですよね。で僕の親世代とか、まあ、まさしくそういう感じだったと思いますし、まあ、徐々にそれが概念が変わっていって、ね、より楽しく生きようと、
いう大人がどんどん増えてきましたよね。まあ、ブロガーとか YouTuber もそうですし、まあ、多くのインフルエンサーと呼ばれる人たちは本当に好きなことを仕事にしてますよね。まあ、そういうふうに自分のライフワーク、自分の好きなことを仕事にする、そして人生をクリエイトしていくという、自分の人生を考えていく、自分の人生のステージを上げていくような思想と価値観、行動をやっていくことですね。そういった考え方を持っている人がライフワークで成功しますし、まあ、月収いくらっていうことは関係ないんですけども、実際に成功している人、自分の目標金額を稼いでいるライフワーカーという人は、まあ、みんなこういった思想を持ってるんですね。最後にまとめますと、1、夢中になれるものがある。2、インプットしたことをアウトプットしている。3、継続して実践している。4、愛用品にはケチらずに自己投資。5、自分なりのルーティンがある。6、他人を批判したり愚痴を吐かない。7、負債をなくして資産を作っている。8、マイナスをプラス思考で捉えている。9、お金は夢を叶えるための道具である。10、人生を楽しむために自由を得るということですね。さらにここから追求していくと、結局自分の好きなことで生きるっていう人は本当に真剣に人生を考えてるんですね。例えば僕はこうやって今人前で話したりとか、多くの人をコンサルティングしたりとか、こうやってスピーキングしてますけども、実際はやはり好きなことで生きるっていうことをやりたいがために話すというスキルを身につけたんですね。それには自分の欠点というものを見つめ直すことも必要かもしれません。僕自身今ではこういうふうにいろんな人に話したりコンサルティングしていますが、もともとは話すということがすごく苦手でした。まあ、言ってしまえばコミュ障と言われるような学生でしたし、人前で話そうとするともう緊張してもう汗かいたりとか赤面したりとか、まあ、上がってしまったりとか、まあ、いろんなそういうコミュニケーションとかプレゼンテーションというものが非常に苦手で、そのスキルがかなり人よりも劣っていたと思います。けれどもこういうふうに今では話したり伝えているように、やはり自分の欠点というものを見つめ直して、それを克服しようとする、それを逆に磨いていこうとするという意識、やはりライフワークで成功している人は自分の人生というものを見つめ直し、自分の心と向き合うことということがやはり重要になってきますので、それをやっていくと自分の欠点だったり長所だったり、そういったものを最大限に生かせるような人生になってきます。今回は自分の好きなことで月収150万円を達成している人の共通点というテーマで話しました。僕のチャンネルではこういったライフワーク、自分の好きなことで楽しんで稼ぐという生き方について、そしてこういったインターネットを使ったウェブマーケティングの知識、そして心身ともに健康になる方法、人生のステージをレベルアップするための情報というものを発信しています。この動画が良かったらチャンネル登録や高評価ボタンをお願いします。それではまた違う動画でお会いしましょう。ありがとうございました。